こんにちは、こんばんは、ダイスチャンネル、ダイスです。今回は久々、ドリームルーレットをやっていきます。最近、ダーツルーレットの数が少なかったので、そろそろいいの来ると思います。ということで、早速、ダーツルーレット。平均で皆さんどれぐらいの数当たるのかなってすごい知りたいんですよね。って言ったら、2回3回5回とかっていうのがすごく多かったんですけど、今回9回、久しぶりです。今回引くコインは決めてました。いろいろ今持ってる状態なんですが、引きたいのが5つ星コイン。これ出ると思うんですよね、多分。早速ベットして大当たり狙います。よし、2箇所増えた。あ、右側狙えばいけそうな気がする。5つ星コイン狙ってるのは大当たりのキャラクターで、持ってないのがいるんですけど、はい、中当たり。でもワルニャン初ゲットになりました。俺出すなんていい時をしてんじゃねえか。かわいい声やめんなよ。ワルニャンの妖怪メダルはおもちゃの方持ってるので、これ欲しかったんですよね。合成しようかすごい迷ってました。やった。次はスペシャルコイン。これだったら大当たりいくでしょう。あ、同じのを使ってた。違う、こっち。ドリームベッド、これなら大当たりいけると思うんですよね。すき焼きで回してるので闇容器欲しい。来た来たごく闇来ないかな。大当たりはカンフーマッハ。すき焼き端末カンフーマッハ初ですね。やった。寿司だとゲットしてるんですけど、こっちに。そう、交換移動してなかったので初登録。一つ、そして封印が解かれていきます。やったね闇容器もゲット。ごく闇じゃなかったですね。呪老人と戦える闇容器。すき焼きオンリーなので、チャージここでいっぱいして連続で戦ってみたいなと思ってるんですけど、まだ少ないんですよね。あとは天ぷらコインにしよっかなと思ったんですけど、私鉄鍋使ってなかったです。ゴージャス大使が出てくる鉄鍋コイン。あれ、荒波入ってるけど、あ、落ちちゃった。あれ、操作ミスってるけど大丈夫かな。上書きされちゃう。エビスがいなくなる。ああ、大当たりになってるありがとうございます。連続、欲しかったゴージャス大使ゲットしました。ダメダメ、そんな地味な顔しちゃう。今私が操作ミスをしたのがバレてた感じの言い方ですね容器ゲットなんですけど、これそのまま行くと、あ、上書きにやっぱりなるんですね。間違えてこう置いたことなかったんですよね。チャージを諦めると今回ゲットした容器を失われる。いや、上書きチャージしよう。エビスと戦える荒波容器はごめんなさい。あれ、チャージ失敗。久しぶりに失敗しちゃいました。これで OK。 2回分呪老人と戦えるようになりました。9回なのでまだまだ残ってるんですけど、どうしようかな。ブラックコイン引きたいと思います。カイマ妖怪は、あれ、これも荒波が入ってる。まずい、違うのにしよう。海馬妖怪はから荒波が入ってるのを選んでしまいました。海馬妖怪はババアのすき焼き繁盛期で5体は持ってるんですけど、大当たりになれば嬉しいですよね。あとは中当たりでゲットしてない子もいるので、それが出てくれると嬉しいんですけど、中当たりでこけし、金のこけしゲットしました。あれー、もう一回ブラックコイン。ブラックコイン当たったこ
ことないんですよね。大当たりを引いたことがまだないんですよね。一回は各コインで大当たり引いてみたいけど、中当たり妖怪ふっさんふっさんふさふさん貝持ってるんだよな。ニックネームつけずに図鑑に登録します。新しい仲間ができました。もう一回行きましょう。ブラックコイン本当に当てたい。本来1個の大当たり枠がドリームベッドで2個増えて3個になってるので、そこに当たればいいんだけど、いい位置ではあるんですよね、上の方。お、いやこれは、はい、残念。攻めの秘伝書。2回今のところ大当たり来てるので、もう1回ぐらい来てほしいんだけど、どうかな。ブラックコインやっぱり難しいのかな。5つ星とかスペシャルコインとかって大当たりの数が多いから当たりやすいんですよね。少なくても当たりたかった。ネガティブ。もう一生あそこから出られないかと思った。ネガティブ。これネガティブにかかってしまって取り憑かれてるときっとどうせ当たらないよな。あと残り少ないしってなっちゃうと思うんですけど、超ブラックコイン回していきます。きっと当たると思うんだ。いつでも前向き。4つ大当たりになれば何回来い。お、来た。いやブラックコインじゃなくて超ブラックコインが大当たりになりました。何回。ニックネームつけずに図鑑登録します。闇。あ、極闇じゃないけど、9回ガチャで3分の1ですね。今3回大当たり。最近ずっと大当たりなかったので、ここでもしかしたら来てるかもしれないですよね。ってことは、いや、スペシャルコイン行こう。欲しいのいるんですけど、大当たりじゃないんですよね、実は。中当たりで出てくる妖怪が私、ゲットしてない子がいて、そこが欲しいんだけど、今回はね、大当たり、いつもはゲットしたいけど、これ中当たりで、あ、来た！イエス！君の目キラキラと輝いてるにゃ。そう、ダイヤモンドのように。そう、ダイヤニャンだけ持ってなかったんですよ、宝石ニャンシリーズ。個人的に大当たりじゃないからあれってなるんですけど、神引きない予感です。5体揃った。いやー、惜しかった。妖怪ゲットできてよかったです。そして久しぶりにドリームルーレットを回していて、最近はね、日本の大森神社の方のガシャにハマってたんですけど、こっちもやっぱり楽しいんですよね。なぜかというと、日本側でしか出ない妖怪が欲しかったっていう単純な理由なんですけど、いや、なかなか出ないですね。今回はダイヤニャン何回、これゲットできて嬉しい。ネガティブフサフサはまあ持っている妖怪ではあったんですが、ゴージャス大使2体目ゲットできたのと、すき焼きだと初めてのカンフーマッハとワルニャン合成しようかめっちゃ迷ってたので、突っ張りよろしく必殺技使ってみたいし、リーゼントかっこいいしゲットできて嬉しいです。カンフーマッハダブルヒール、このあたりのスキルはスピーディーダブルとあまり変わらないんですけど、いや欲しかったので嬉しい。ゴージャス大使一番はダイヤニャンですね。個人的には本当に大当たりです。100カラット肉球見たいと思います。ということで、最後まで見ていただいてありがとうございました。それではまた。 See you!